シールってどんな感じなんですか。いやあ、それ全然取れない、全然取れない。すごい、これ見えるかな。これぐらいがちょうどいいよ。見えるかなって言った瞬間、なんで見せないみたいになったよ。さ、ひどい。それやりたいんだけど、どうなの。シールいいよ、楽ちんだし、爪絶対痛まないし。まあそうやね。いや今すごいね、そんなんあるんだ。そう、なんかもうヒョウ柄とか複雑なやつとかも結構シールで、うん、3D もあるし、あ、結構いっぱい。 3D? 髪の毛やばい、ボンバーなってるね。やばい、静電気感じてる感じ。どうしたんだろう、春風感じちゃった感じ。春風感じちゃったから花粉舞ってくるからさ、あんまりこんなのはしないでくれ。あ、やばい。これさっき言っとこうかな。ひな祭りの歌で枯れちゃった、うん、っていうなんか言ってたでしょ、うんうんうん、あの金曜日の調査隊の方で、ね、それを歌うのは東北が多いみたいで、誰が調べて、空くん調べてくれたの。ひな祭りの歌の替え歌ってやったのよ。やってない。あ、明かりをつけましょう。これは何に、そう、これ何だっけ、何だっけ。だから枯れたんだよ、枯れたんだよ、消えちゃって、枯れちゃったんだよ。違うよ、言わねえよ。ひどいよね、爆弾に。いや違うね、こういうのないね。あれなんか、違った。なになに、ボンボリが普通やもん。そう、ボンボリが普通。そうそれをこういう楽調に入る。いいと思って。やったね、替え歌。ていうか、髪染めた。そうだよ、ね、え、待って待って、あの先週の金曜日も染めてたんですよ。え、マジで。はい、あの切ってましたし、染めてましたし、なんかモンブランみたいなね。すごい、先週の金曜日出演してんのよ。あ、あら。どこで会った。違う、会ったんじゃん。なんかもっと明るくなった気がする。うん、そう、ね、一回ね、金髪にしたの。マッキンキン、ブリーチしたの。怖い。かわいいでしょ。ブリーチしたの、うん、大丈夫。何年かぶりにブリーチしたの、ね、したことない、ブリーチ。なったなったなった。私もバージン毛だった。バージン毛だった。勉強した。あ、なっちゃった。電波悪いかな、大丈夫かな。もしなんか途切れたとしても頑張って頑張ってついてきてくださいね。よろしくお願いします。バージン毛、あ、キリン、おはようございます。気をつけレッ、おはようございます。おはようございます。着席。はい、本日も開講いたしました雷学問所、この学園は知っておきたい知識を身につけるために設けられた学園です。私が担任の熊川雄大です。どうぞ皆さんよろしくお願いします。あ、眠そう、眠そう。はい、この学問所は1時間生放送でお送りさせていただいております。チャット、ツイッターでの参加はどしどしお待ちしておりますが、この学問所はチャット参加をよろしくお願いいたします。ユーストリームさんにご登録していただきますとすぐにご参加していただきますので、ぜひとも1時間この授業に参加していてください。よろしくお願いします。お願いします。おはようございます。おはようございます。本日も開講いたしました。どうしたんですか。今日はでもね、ポカポカでしょ。はい、あ、今日ポカポカじゃないですか。ポカポカ、ね、ポカポカでしょ。ポカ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 して、もう眠たくて眠たくて仕方がないんですよ。なダメですよ。すいません。今日頑張っていくぞ。よし、今日二日酔いだなって言われてるよ。二日酔いじゃないです。今日も元気に明るい挨拶してください。はい、なんやねん。雷学問所学級委員長の山本慎一です。ちょっと機械やられてる。よろしくお願いします。機械やられてる。お願いします。さあ続いていきましょう。はい、雷学問所マドンナの学校です。よろしくお願いします。お願いします。さあ続いていきましょう。はい、から元気っぽいよね。から元気やね。何を言うてみて。
あらららら今日はね電波の調子ね電波頑張って分かったから分かったからスマホ電波は悪いかもしれないそうじゃあのねこちらのね電波の方が芳しくなくてね、うん、大丈夫復活今復活しましたよ復活した ありがとうございます大丈夫大丈夫ですか、はい、変なの、ね、変なのやるから、ね、間違いないなじゃあ学生さんやな今日もあの通信のはいちょっと電波も崩壊したって書いてあるけどじゃあみな皆さん戻ってこれてるかなこれ戻ってますよちょっとこれ、ね、ちょっと綺麗に戻ってるチャッターさんこれ変わってないんですわはい、まあ、一応じゃあお呼びしてくださいはい、はい、お呼びさせて出席の方を、取らせていただきますはいアリさんおはようございます。DTK2012 さん。おはようございます。みなたかたか。おはようございます。そらさん。おはようございます。ゆういちさん。おはようございます。いいですね。やっぱりまだ本編の方には入ってないかも。マジで。CM カットできないということで。はい。まあ、まだ戻ってきてもらいましたが、皆さんありがとう。ありがとう。ありがとうございます。はい、そうなんですね。復活といっぱい。ね、先生、メガシャキでも飲んでたな。飲んでんな。飲んでんなーかな飲みなさい飲みなさいってことでしょ眠いからいや、眠んなあ、飲んでなーかそういうことか飲んでなあれ聞くの何よメガシャキメガシャキどうですか飲まれたことありますあれってメガシャキの一個上ギガシャキを飲んだことありますけどあれメガシャキってするからメガシャキじゃないのエナジー系ではないカフェイン系でしょカフェイン系睡眠なんかぶっ飛ばすそうそうそう睡眠ああそうそういけ飲んだことない髪切った髪切った髪切りました髪染めましたねすごいいいねありがとうよかったよかったみんな復活復活復活と DTK さんサバとミーナの紹介見れてないあいや見なくていいです大丈夫やってないやってないやってないアピールしていかないもう許すもう許すはい、ミーナとサバでーす。はい、ということで、はいま、あの、電波の方をね、多分今落ち着いてると思いますが、もしかしたらまた切れちゃうかもしれませんが、はい、あの、懲りずに参加してください。よろしくお願いします。お願いします。さあ、早速ね、1ゲームの授業行きたいと思いますけれども、はい、皆さんは、ね、見られてる皆さんは、うん、同棲したことってあります？なーい。ない。ないの？同棲ない。ないまあこれからねやっぱり春に近づくにつれてないもんねこの学生さんたちはないんですって、はい、同棲と同居って同居じゃないかまあ同棲というのはまあそうですね、まあ、恋人同士がっていうことかそうです一緒に住んで、ねまあ、そのファンシーなファンシーな思いに至るっていうことなんですけど、まあ、春が実は出会いのシーズンじゃないですか。これから、まあ、カップルになったりとかね、する方、必見。今日ですね、なんと。早っ。出会ってすぐ同棲みたいな。同棲、すぐ同棲する人もいますよ。転がり込むみたいな。霜とかね。そうなんです。同棲についてね、授業するわけなんですけども、まず、この同棲、ね、なんとですね、まあ、カップルがですね、まあ、踏み出す大きなステップというふうに言われておりますけれども、うんまあ、これでね、結婚するとかね、しないとかになるかもしれないんですけども、ですが、同棲するカップルの 81% が破局すると言われております。高っ。高いでしょ。なんか結婚する前に同棲をしておくっていうタイプと、結婚してから一緒に住むっていうタイプがあるじゃないですか。結婚する前から同棲をしておくっていうタイプは、じゃあ 20% ぐらいしか、そうじゃないですか、ね、結婚してないってこと。どうですか、皆さん心当たりありますかね。はい、皆さんしたことあるの？あのね、皆さんすいません、ね、ちょうど切れてる最中だったんでね、僕呼ばれましたとか、うん、あ、俺呼ばれましたって、私も呼ばれましたってみんな聞いていただいてるんで、もう一回出席取っちゃっていいですか？はい、せっかくなので。じゃあ全員遅刻にしますけど、ね。はい、ちょっと。ちょっと、言いましたよ、言いました。アリさん！おはようございます !DTK2012 さん！おはようございますみなたかたか！おはようございますそらさん！おはようございますゆういちさん！おはようございますということで、ありがとうございます。じゃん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 まだ入っちゃってくださいね。ゲストさんもおられますんで。よろしくお願いします。同棲とか何年先になるんだか、あと DTK さん。まあ、もう、でもね、DTK くんもね。この前彼女がねなんかね
ね、お前やそろそろかな早っ春になったということなんですけども、はい、皆さんどうですか、同棲って自分の中で同棲で合う合わないってあります？合わないと思う。合わないと思う。うーん、無理と思う。無理。ライオンは、うん、合うかな。あ、本当。じゃあ結婚する前にはしておきたい。なるほどね、うん、じゃあみんなたかたか時と場合によるけど合わないと思う、うん、あ、結構皆さんやっぱね多いですね。皆さんはいかがでしょうか、うん、はい、まあ、なぜこういうね 81% ものの破局が、ね、出てくると言いますと、まあ結構皆さんやっぱりね、知ってる、分かってると思いますよ。まずは一つ目、生活習慣の違い。ああ、はい、一番一番、ね、それも無理無理言っちゃうね。無理無理無理、ね、無理無理。そして二番目関係のマンネリ化。ああ、ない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 。まあ変化のないね、まあ、部屋というね、シチュエーションがこれまたその一番の、ね、要因なんじゃないかなって言われてるわけなんですけども、続いてストレス。あ感じるよ ね、 ね、感じる。感じる。一番性格の不一致、ね、最初に言いましたが生活サイクルの違いという、うん、それでストレス。そして、もう一つ、金銭的トラブル。あーもうやだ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 。あんたがいくら出したから私がいくらとかね、うー同棲とか絶対無理なんだってどうする、もううち電気代とかもう1円単位にも割り勘。やだー頑張った。やだもう金の切れ目は円の切れ目やから、ちゃんとしとかんとね。さすが関西人。続いてこれもありますよ、家事。あ、どっちがやるかね、どっちがやるかとかね、そういうのがあるでしょう。もうね、これもうすっごい嫌なの。すごい嫌だね。なんでさ、いや俺ないけど、うん、もうね想像するだけでもうちょっとちょっとってなる。一緒に寝れないタイプですもんね。そうだね。一緒に寝れない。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 ポンってしちゃう。全然一緒に寝ますよね。わかんない。だってさ、どうすんのどうすんの。ちょっとね、これね、思うんだけど、これ僕だけなんでしょうか、皆さんどう思いますか。こう、あ、起きるでしょ、起きてなんかね、あのおはようって言うと思うなら、おはようって言う、あの朝ってやっぱ息、口臭が臭いから、それで幻滅しておるんですよ。そうっていうかね、ごめんね、うん、あの一番嫌な金銭トラブルって DTK さんも言ってんのにさ、そらくんケチとかさDTK さんさっき言ったのにさ、山本ケチやなとかさ、なんだよね、ケチなの。うん、ちょっとアリトル、アリトル、リルリルリル、関西は違うなって、関西人みんなこんなんやと思ったら違う。まあでも、まあ、そんなね言っておりますがね、まあ同棲でもいいことはありますって、うん、そこをアピールしないとダメですよね、うんうん、長く続く理由がございました、うん、ルールを決める。あ、まず最初にルールを決めとく、ね、大事、ね、例えば門限が門限門限とかないなんかそういうのとかさ、じゃあ家事とか分担、あ、そうそうそう、うん、火曜日はあなたが、洗濯物をして、で水曜日は私が洗濯をするわ、ま、例えばあなたが毎日ご飯を作ってあなたがここのお金を払ってあなたが私の面倒を見るよとかね、あなたが稼ぐ、それでもいいんですよ。それでもね、ちゃんとしたルールを決めてれば、うん、どんなことでも、あ、このルールがあったでしょ、でも紙に書いておきなさい、ポスターみたいにさ、そうそう、これって誰でしょ、これ、これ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 ってね、そういう元のルールね、そうって印鑑をしてさ、ね、そこがさ、いいわけだね、印鑑はでかいから、ね、引っ張りすぎやわ、そらくん、ルール1、金銭は1円単位でDTK さんがね、門限とか一番トラブル引き起こすルールって。あー、そうだから、私は何時に帰ってきてもいいけど、あなたはこの時間そうだね、そういうルール、何でもいいんですよ、話し合いが大事、はい、続いてね、まあ、お金を出す比率を決めるとね、まあ、これもルールのうちに入るんですけども、あとこれ重要だと思います。2部屋ある、まあ、部屋に住むといい、うん、お家にする。もうさ、1K とかで2人で行ってくれない、ずっとね、そうでしょ。続いて、将来のことを話し合う。これちょっとよく分かんなかった。俺の方が重い気がするけど、なんか、まあ、でも結婚につながるってことだもんね。将来のことを見据えてやれば、うん、あとはね、やっぱりその結婚してから、まあ住めばさ、いろんなことが分かるわけじゃないですか、うんうんうん、お互いのね。だからもう結婚もしやすいのかなっていうふうに僕も思うんですけどもね。で、これ大事、
ありがとうをきちんと言う、ね、感謝の気持ちを忘れないでっていうことなんです。ありがとうごめんねは絶対、そうありがとうごめんねって言えてる、みんな見えてる、言えてる、すぐ言う、ありがとうって言う、ありがとうは言う、口癖ごめんなさい、ありがとう言ってる、ありがとう言いますよ、言ってんじゃん、ありがとう、ありがとう、いや、どうですか終わったよ、まあ、というわけでですね、まあね、皆さんこれからもね、たくさんの出会いがあると思いますね、まあ、春だし、恋人もできるでしょう、できるかもしれない。その方に必見、ね、同棲の授業、これ、ね、同棲しか書いてない。結局いっぱい書いてたの。喋るだけ。そうそう、喋るだけなんですよ。書いたじゃなくて消すもん。違うから。途中で消えちゃった。うん、はい、まあ、というわけでね、あの皆さんもね、ぜひとも、この授業をきっかけに、同棲してみてはいかがでしょうか。一年の授業を終わりたいと思います。皆さんありがとうございました。楽しい。現実味があるよ ね、 ね、でもさ、ね、あれだよね、例えばさ、はいはいはい、何ヶ月後にどこに行くっていうさ、こう旅行プランとかをさ、ずっとこう持ち続けてればさ、それに向けて頑張るじゃん。あ、いいこと言った、ね、そうだ、結構、ね、それいいと思う。やっぱ何かを決めてやるっていうのがいいよ ね、 ね、 そうね、さあ、切れちゃいましたね、切れちゃいましたね、切れちゃった、みんな見てる、いやいや、切れてるって言ってね。今切れてるって言って、見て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 見あ、ミーナさん。ミーナさん。ちょっとうるさいです。終わり。終わり。カットだけ。カットだけ。チャイム何とかしろよ。さあ、もんやさん。大丈夫ですか、ね。終わりだよ。なったなったなった、同棲したいと思った。ちょっと。思う、同棲したい。何、あ、リトルです。ね、はい、じゃあお願いします。はい、ということでですね、はい、私は、はい、先週の金曜日の雷調査隊を見ました。おここでですね、あのひな祭りまた来てたんですけど、はい、その時に一番盛り上がったのが、うん、嬉しいひな祭りという歌の歌詞ですごい盛り上がってたんですよ。へえ。で、そういう四季折々の曲って日本にたくさんあるなと思いまして、それを小学校とかで習ったやつを思い出してみようかなっていう授業になっております。DDK2012 さん、また？さらくん、またやるの？めんどくさ。ありがとうございます。すごい、なんかあの髪の毛立ってるんですけど、ね、もうね、今日ダメ。今日いろんなものを感じ取ってる。立ちまくりじゃない、立ちまくり。いろんなものを感じ取ってるんですよ。容器をね、こう感じてんのかな。はい、ゆういちさん、またか。なんでよ。はい、ひな祭りじゃないからね。それだけじゃないよ。ひな祭りじゃないよって。違う、ただ違う、ただひな祭りじゃないです。四季折々っていうのをちゃんとつけるんですからね。はい、ということで、うん、まず、今の季節、春の、うん、曲っていうのを小学校とかで習った曲あげられますか。はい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 、はい、隅田川。私も覚えた。隅田川。春のうららの隅田川。桜桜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 桜テテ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 テ最多っていう、あの曲名なの？そうだよ。最多だね。そうだよ。うん。だってカラオケで探すと最多だよ。へえ。山本君はなんかないですか？全然思い出せない。春でしょ？あれだ。森山。え？キノコ、キノコだ。何それ？わかるわかる。知らない知らない。一年生になったら。あーあーあー。いい？そういうのあり。四季折々、まあ、春の。あの、森山直太朗さんの桜。あの、なんか、古い曲にしましょう。学校でなんか習った。学校習うよ。習いましたね。え、そのグリーングリーン、青空に。何それ？
それも、それは春だよね。え、でも春じゃない？ある日パパと二人で語り合ったさ。あの、生き物係さんの桜の私、アンジェラアキさんの桜色めっちゃ好き。私、川本誠の桜好き。川島京子が好き。ね、スナックは隅田川なら、習わないなと。でも DTK さんは隅田川習ったと。ゆいちさん、桜桜ことでやったと。うんね、スナックはやったことで、あれさっき話してたついてきてみーな、一応ちょっと消えてもいいですか、はい、まあ、日本に春夏秋冬ってあるじゃないですか、はい、何月から何月までを大体言うのかなっていうの、あ、まあでも暖かくなってきたら春だし、3月ぐらいじゃないですか、まあ、7月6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 月、どうなんやろ、秋が9月、あ、じゃあ9月で10月、うん、11月じゃないの、12月なんだ、まあなんか、まあ、でもまあまあまあ始まりが、始まりが感じで、じゃあこれで考えていきましょうみたいな、はいはい、今とりあえず春やってます、あと私が思ったのは、まあ、だからここにひな祭り入りますよね、はいはい、3月なんでひな祭り入って、あと春が来た、春が来た、春が来た、春よ来いわ、名曲、それは名曲やん、名曲やん、多分ここに入らないですね、入れていこうよ、入れちゃいますメダカの学校、あ、歌った、そうかそうか、メダカの学校はこれ知ってる、季節、はい、ソラ君、ビバルディ春、あ、うわ、分からない、オーケストラ、オーケストラ、オーケストラ、ビバルディはそうやね、クラシック、うん、クラシック、日本じゃない、うん、うん、日本じゃないね、懐かしいな、あ、DTK さんがね、春3月から5月、5月、夏6月から8月、はい、秋9月から11月、冬が12月、あ、そうだね、あれでもなんか、あ、なんかいろいろ旧暦とか書いてるけど、これは大丈夫か、うん、じゃあ、うんと、5月、うんと、3月、まあ、3月系が今増え、まあ、4月、うん、春ので、5月なんかありますか、鯉のぼり、あ、そうだね、鯉のぼり、正解っていうか、鯉のぼり、うん、すごい思い出せない、5月、ね、5月なんだろう、だからメダカの学校だよ、メダカって何月とかって、あ、出てくる、だってメダカが、そうだよね、春だよね、2月ぐらい入学するのかな、メダカも、うん、うんうんで、無理やり入れろ、あとは、あ、ね、あとは、うん、びっくりしたっていうか、私は夏かなって思ってたのは、はい、茶摘み、ああ、夏も近づくだから、でも夏も近づくって言ってるから、ま、確かに88夜っていうのが 5月の頭のことを言うらしいんで、ここに茶摘みも入りますね、あれ手遊びとかやりませんでしたもんな、うん、やったこうじゃない、それだっけ、そうだよ、お茶だかじゃん、うん、茶摘みだもん、あれこれ何、わかんない、何、どうだっけ、え、茶摘みってこうでしたっけ、あれ皆さんどうでしたっけどっち、あの中盤からこうやってシフトしていくんじゃないの、最初こうで、なんかこう、でもこういうのあったよね、それはあるよね、3番もせーのは続く、あ、そうだ、何それ、そうだそうだ、あ、せーせーせーのよいよいよいよ、それ最初する、それは何だ、話しません、始まりがね、はい、とりあえずじゃあ春の曲はいろいろ皆さん思い出しました、はい、次じゃ夏、なんか出てきますか、海の歌、なんだっけ、海が広いな、あ、今度は夏です、チューブさんだからやめてください、ちょっと呼ばれすぎてしまうから、あ、夏休み、夏休みシークレットベースとかね、君と夏の終わり、6月って何かあるかな、アジサイ、アジサイ、あ、カタツムリの歌、でんでんむじめし、そうだ、梅雨だ、梅雨だ、梅雨だ、そうだね、カタツムリで、7月、七夕様、7月の春、春じゃなかったっけ、ドリームズカムトゥルー、どうせだどんどんそういうの出てきちゃう、七夕の歌ってどんなだっけ、ささのはさるさん、そうだ、あとはホタルは
これ何の授業なの？そうみんなで思い出そうの授業。あ、思い出そうの授業。セラ君もね、これってね、あの箇所書きしてるだけで授業なの？確かに音楽の授業。あ、音楽の授業ですね。音楽の授業。昔を思い出す。思い出す。四季折々ボケ防止でしょ？ボケ防止。皆さん参加してくれ、前列のボケ防止え、みんな書いてくれないですか？DTK さん、蛍の光、あ、いいね、ルノーヒーカー、卒業式で歌ったな感じもするね。でも蛍なんか閉店な感じだよね、蛍の光だから蛍っぽいでしょ、はこの辺に入れても良さそうじゃないですか。あとあれじゃない、あれ松虫が泣いている。あれが秋ですよ、秋ですよ、全然秋ですよ。秋違う、鈴虫が泣き出したから夏から秋にかけての歌じゃないの？私あの歌はあれ曲名なんだろう、虫の声。ああうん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 、虫の声。あ、面白い、面白い、分かった、伝わる、これボケ防止、ボケ防止だから。虫の声は一応秋っぽいですね。そうなんだ、秋の頭かもしれないですね。はい、やった、昔。あとは夏少なくね、あれ我は海の腰波の、まだしか分からないけど、知らない。あとカモメの水平さん。おー、ちょっと待って、私すごくね、すごい行列が全然、なんかカモメが飛んだ、あ、渡辺真知子さん、そっちの方が分かる、めっちゃ分かる。あれ授業にならなくなってきますよ。そうですね、今8月でしょ、これ12月までやるんですよね、1月、2月までやるんですよね、時間配分大丈夫ですか？やばいですね。ですじゃあちょっと秋行きましょう。早っ、ちょっとカモメの水平さんとか書いてください、ちゃんとカモメ秋などカモメ秋、だからさっきの虫の声、うん、虫の声、虫の声。あとあれじゃんね、あの焚き火、焚き火、焚き火、小さい秋、小さい、知ってるね、知ってるね、聞いてるからね、あれ今でも聞いてる。あと赤とんぼ、赤とんぼ、夕焼け小焼けの赤とんぼ。あと私が考えてきたのは夕焼け小焼け、え、こうやって赤とんぼ、夕焼け小焼けで日が暮れてる、え、そうだ、山の寺の鐘が鳴る、そう、そっち。もうだからみんな、みんなさ、歌いすぎてもうまた電波切れちゃってんけど大丈夫、今復活してるからね。え、これ、すいません、ね、自分たちで歌うのは大丈夫なんですよね。大丈夫、大丈夫ですよね、うん、よかった、はい、あれはカラス、なぜ鳴くの、カラスは山には、え、カラスが勝手でしょ、いや、カラスもう勝手にしろよカラスは山にそれは秋じゃないと、それは秋なんですか？それはね、多分あの関係ない。使えるやつ、いつでも使えるやつだと思います。なんだろうね。あとどんぐりコロコロ。ああ。どんぐりとかの時期じゃないでしょうか。秋の歌ね。うん。じゃあ大きな栗の木の下では。いつでも使えるやつだ。だって栗じゃん。栗だ。栗だったら入れてもいいかも。先生、はいはい、このタイミングで、はい、森下エンジェイシーさんが遅刻です。何、森下エンジェイシー遅刻だぞ、ありがとうございます。はい、ということで、しかし止まる、はい、止まる、止まるみたいね、今日はね、電波が悪い、電波が悪いんですわ。ではではですね、私はここら辺で、うん、はいはい、1月、だから冬の曲を考えたんですよ、はい、で日本の曲って今言ってるじゃないですか、はい、でも結構調べてみると、うん、これって外国の曲じゃないのかなって思う曲がやっぱり12月になると、例えばどんな曲ですか？やっぱり、クリスマス系ですよね。あーモールオビトとか、あれって日本なんですかなと思って、多分あれは外国の曲に、ちょっと大問題が出てきた、アーリーさん、はい、眠くなってきちゃった。ごめん、あの俺も眠くなってきちゃった。嘘嘘嘘嘘。
あのね、DTK さんの季節ごとの歌を思い出させて何が言いたいんだって何が言いたいだからボケ防止だ、ボケ防止ボケ防止眠くなったね、意味とあれ四季折々をねなんか感じよ、感じよなので勇気やコンコンあれじゃない、はい、正解、ゆういちさんも書いてた勇気、うんね、やコンコン あれなんだっけジングルベルのイメージはないんですあれなんだっけ、あの歌どうしましたその歌雪やコンコンそうなの分からんなんか、知らなかった気がする雪コンとかで雪コンまあいいか、雪コンそう、雪コンみたいにやばいやばいやってもたじゃあ私は本当はあのこの雷学問所で、はい、日本の曲ってなって春夏秋冬1位を決めてきたかったんですよほう でも消しちゃってるしねちょっと思い出せないちょっと巻きでさささと決めていきたいと思います、はい、何をどれをロマンスの神様一位がまで増えね夢の女王ですからということでじゃあはいわかりましたえっとですね皆さん、はい、日本の曲たくさんあると思います、うんうん、なかなかここら辺の歌になるとカラオケとかで触れたりしないじゃないですか、やっぱり、ね、あの小学校の頃習ってそのまま放置してたりとかあると思うんですけど、うん、意外とあの歌って今歌ってみると歌詞が良かったり、うん、あと曲が結構難しかったりするんですよ、うん、夢見たりとかすると、うん、なのでぜひぜひ振り返ってみていただけたらなと思います。で1位はなんかすげえチャイムに合わないですけど、まあ、雪込んでいきましょうか。雪込んでということで四季折々日本の曲の授業でした。ありがとうございました。何の授業だったのって、あのね、バブルの時間の間に多分ね、約3回ぐらい切れてんねん地味にすいません。あー、面白い、面白いね、電波まで敵に回してしまった。まあでも、あの授業でした。ね、いろいろと思い出せたので、きっと実況良かったなと思います、うんはい、ありがとうございます。ボケ防止になりました。知ってる知らん、知ってる知ってないいっぱいあったわ。本当ですか。うん、案外知らん歌いっぱいあった。日本の歌なんでね、綺麗なね、あの日本語いっぱい使われてるのね。皆さんこれを機会にね、もう一度聞き直してはいかがでしょうか、うん、はい、いいね。さあ、というわけで、3件目の授業いきたいと思います、はい、3件目の授業は、ライオンよろしくお願いします。おー、はい、ライオン、よろしくお願いします。よーし、前の方に失礼します。安定した安定した安定した。ライオンより安定しなかったの私。ライオンの授業面白いよね。よし、さあお願いします。消される、すぐ消される。すいません、しょうもないこと書いてすいません。いやいや、しょうがないよ、面白かったよ。進めてください。ね、ちょっとまあ一番最後にする授業じゃないかもしれないけどね、ちょっとまあどうしてもやりたかったことがあってね。なるほど、うん、まあとりあえず、皆さんね、はい、ツバメ、なんて呼びますか。ツバメ、ツバメ、あ、じゃあ待って、わかんない。あ、これごめん、ちゃんと飛ぶツバメ、飛ぶって飛ぶやってるね、うんうん、はい、なんて呼びますか。ヒエ、ヒエン、おお、ヒエン、正解。へえ、これなんかキャラクターだったよね、なんかね、ヒエン。あ、これヒエイかな。あ、ヒエイか、ユイヤクサの。あ、いたね、ヒエ。それは置いといての、はいはい、ヒエン、はい、なんだと思いますか。トブツバメ、トブツバメ、うん、もっともっともっと、なんか中国6000年の、あー近くない。なんか分かるでしょ、これ分かったらすごいと思うよ。漢方薬、あー違うね、なんか誤縁的な、なんか、なんか点が1個多いわ、技できる、あ、本当なんだ、技、あー違います、うん、正解言います、ちょっと重たい話です。非縁、非、あー、わかんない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 、援助の縁、援助の縁、あー、非縁、援助しない、非援助交際の縁。え、それの意味があるの。そう、マジで、え、今の隠語の中に、はい、援助交際の隠語にこういうのもあります、非縁っていうのが。へえ、ということで今回ちょっとまあ重たい話ですが、援助交際について言っていこうかなと思って。いいね、いいね、そういう授業、いいね、俺そういう授業大好き。もう自分も知らなかったんですけどね、はいはい、非縁、非縁、まあ要するにみんな非縁だねと、援助交際なんてするなってことを最後に言いたいんですけど、まあその前にまあ、うん、まあこれを言ってしまったからもうこういうところもすごい分かるでしょ。
援交を援助交代うう、うん、当て字で書くってことね、そういうことか。あでもよくあるよね最近ね WU わかりますか WU あれあれあれあのモーニング娘。のあれじゃないぞ WU です。どうぞ違うぞこれじゃ WU2 つトリプル U3 つ U は U 援助交際で言ったら U って言ったら雪ます雪ちなんて言った2万3万そうそうそう2万難しい。でもさ、それじゃなくてもさ第2、第3とか使わない？あーうわー使うから、ね、ゼロが少ない。あのなんだっけ個別個別第3とか個別第2とか使わない何それ俺やったことないよ。ない俺はないよ。ない大丈夫個別個別15二重丸3 3なり個別ホテル代別いちごこれはアットマークね。いちごアット3それは3万ってこと。3なり3なりこれもすごいね。なになになに個別は何ですか。ホテル別ホテル代を別いちごはいちご1万5000円からアットマークアットっていうのは場所を指しますよね。はい三なり、三なりを合わせると4万5000円。池袋？そう、池袋。すごい。ああ、そうだそう。暗号暗号。めっちゃネット、ネット系の。何なんすね。これは何をやってんの？それは、なぜこういうことをするかっていうと、はい、はい、ね、そう、まあ警察の目とかもありますので、バレないようにしてるんですけど、絶対このバレますから、基本的に。で、こういうのかいくぐってやろうとしてるバカどもがいっぱいいるってことですよ。ああ、なるほどね。すげえ。すごい今ね、巧妙なね、ね、あの手この手言葉を使ってね、ね、あれ警察から免れようとしてますからね。三大で池袋ってことでね、わかりますよ。これをネットで売ってる人がいるっていうこと？うん、掲示板とかで。池袋で私はホテル代別で1万5000円どうですかって体を売るやつがいるってことですよ。へえ。じゃあそれが例えばさ、私はホテル代別で100万円で体を売りませんだったらどうなるの？そしたらもう何も食いつきません。何も食いつきません。わかんないよね。そう、それを書くんだったらどうなっちゃうの？他に、またこの隠語、訳じゃないんですけど、ちょっとは、なんでここに前にできた言葉で、多分みんな知ってるかな。ネモ。ネモ。ネモ。神戸。神町っていう言葉があるんですよ。はいはいはい、神町。神町って何？神戸で待ってる。違う違う。神が。もうこれはもう全然違います。はい。神がね、あれだもんね、お金をとかご飯とかを提供してくれる、まあ、方。うん。そういうの。メッシーみたいな。メッシー。まあそういうです。へぇー。えフナッシーみたいなね。フナッシーフナッシーフナッシーこのダメだしでね、神町っていうのはね、神、自分のことを養ってくれる人を何でも神々言う文化もあるように、まあ、家を貸してくれたり、ご飯をおごってくれる人を待ってますよって、そういう人がいるんですって。神を待ってますって。へー、神様扱いなんだ。こんな嫌ですよ。まあ、自分は嫌なんですけど、で、まあ、まあ、このなんで自分が嫌かっていうのは、まあ意見の中にはこれってすごいいいじゃないかって、援助交際ってみんないいじゃないかって、自分のことは自分で稼げるからっていう理由もあるんですけど、自分は反対ですって言ってしまうと、でなぜかというと、この神様、援助交際とかする売春ですね、売買、売る、買うの売買の中には悪魔のような神様もいるってことですよ、うんうん、ね、見極めろってことだよね。隠しカメラを撮っていたり、それにね、動画サイトにね、アップして、そういうことであったり、隠しカメラ撮ってばらまかれたりで、あとね、風俗に売られたりもしちゃうこともあるんですよ。へぇ、そういうことで、最初は優しいんだけど、なんかその写真撮ってこれをばらまきたくなかったらここで働きてって言ってました。へぇ、脅し、脅しに使うことです。で、まあ、ネットの中にはゴムありとかあるんですよ。ゴありとか、うん、で要するにゴムってのはあれですね、あのゴムを使ってくださいって言ってるんですけど、実際やるときはゴムを取るとかって中に出しちゃうやつとか、いや怖っでしょ。
で こういうやつがいるのになぜ君たちは求めてしまうんだって思うんです自分は。ああ、まだねなくならないもんね、そういう犯罪はね。まあ需要と供給があるからなんだろうね。でそれでいいのかって思うんですけど。ちん。ここで、はい、援助交際と、まあ売買法、売春、売る、売る、はる、買う、はるあるんですけど、明確な区切りがありまして、18歳以下が基本的に援助交際に当たります。うん。うん、しかしこの援助交際、18歳を過ぎてしまったらお互いの合意があったら別に法律じゃ裁けないんですよ、うん、お互い、うんうん、でまあこの18歳超えてるやつでもどうかしてると思いますけど、なぜ18歳以下がダメかっていうと、言ってしまうと、あいつ児童売春法、児童雇用の禁止法とかに引っかかるからです、うん、でよく女の人から手を出したのに男の人だけ名前を出るっていうあるじゃないですか、うんうんうん、有名な人だと極楽とんぼの何々さんとか、うん、そこまで言ったらいいバレバレだけど、聖域末リーダー竹志伝を書いた何々先生とか、うん、あれは名前出ちゃうのは18歳以下に手を出してるからです。うん、うん、でこういうことで人生を一生棒に振る男もいるし、女の方も騙されるなってことが言いたいです。うん、以上。ちなみに、ちなみにごめん、今のが一番面白かったんけど、うち、まあ、いや、今日面白い全然狙ってませんから。あ、そう、これを喋るにあたって、ね、エイズについても自分喋りました。あ、いいね、はい、HIV? そう、HIV、訳とかは全然わかりません。ヒューマンなんとかウイルス。ヒューマンだっけ？え、違います。ヒューマン、人間。はい、HIV、 免疫なんとか。 HIV は一番最初感染したかなんて分かりません。初期症状も出るかもしれませんが、潜伏期間長くて10年間とかあります。で1日に日本で約4人、エイズ感染が増えています。でこういうアホな男に騙されるやつ、アホな女に騙される男の方も気をつけろと、HIV にかかるととりあえず、分かりやすく言うと免疫力がとりあえず下がります。性転性免疫不全症候群だね。ね。あ、そうそうそう。そうだよね。抗転性じゃないんだ。あ、ここ抗転性。抗転性でした。抗転性免疫不全症候群。免疫力が下がるってことは、例えば結核になっても治りにくいとか、もほぼ治りませんって、うん。結果だって肺炎とかなんだよね、死因とか。そうです。そうです。死んでる人がいるんですよ。うん、で、お金はいかがかな。あ、皮膚が黒くなったり。そこまでして君たちお金を稼ぎたいかってことで、まあ、第4の授業はおしまいです。ちょっとね、頭の中に入れてもう一度やってるやつは考え直してほしいなと思いました。まあ、時間的にってことで、今日はラップを歌います。いきましょう。お願いします。時間は大丈夫かな。大丈夫です。はい、ラップ、じゃあね、売春についてのラップです。ポップだね。いいよ。最後にこんな感じで、はい、何を言ってるか分からないかもしれませんが、聞いてください。はい、春をバイバイするこの界隈、朝は毎回頭痛い、気持ちよかったよありがとうバイバイ、君は一体どうなりたい、体は汚いもう知らないって自暴自棄って正直、自業自得どこぞの小じき、一生消せない心残りです。みんなやってる、みんな病んでる、みんな悩んで一人泣いてる、震える体声は届かず、また増えるのかなこれが現実、補別一号ゴムは一応、金のためなら加える一物、体の鏡の自分は見るのは辛く、騙し騙され身の程知らず、援助交際見えない愛、雑な IV& HIV 気にしなくなる避妊薬、今何を思うか金の亡者。はい、ありがとうございます。すごいね。すごい、一番上手だったよね。なんかグッときたわ。なんか一番すごい良かった、今までのラップの中で。なんか日に日にね、授業することにやっぱりすごくなってますね。じゃあ本当にやめてほしいなって、ね、うん、自分の体を守るためには、うん、そうだよね、すごい伝わった。まあね、元々の方もね。まあまた見てくれたら以上です。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。いや、でもね、いいですね。森下エンジンさんもね、すごいわって、
な、何戻ろうとしてるの。まあまあまあ、だからもう一回ね、なんかぜひともラップ聞きたいがためになんか授業してくださいよ。え、またラップですか。何でもいいです、なんかさあのこの前みたいな歌歌ってます。あ、でもちょっとこれも考えてんだけど、まあどうなるかどうかはね、まだわからないっす、ね、ないね、そんな問題ぶっちゃってるな。もういや、もうた多分、あ、今回でライオンのラップは学問所通して最後かなと。ラップは最後。あ、そうなの、そうなんだ、寂しいですね、ね、ね、神、ね、待ちしてたんだけどね。ラップという名の神を待ってたんだけど。やられた。はい、もうありがとうございます。最後にね、まあ本当ね、ちょっとこれはね、あの、うん、いい授業だったと思いますけど、うん、これがね、やっぱその未成年の方も、ね、見てる方もいらっしゃると思うんでね、騙されるなと、いうことですよ、皆さんね。はい、ありがとうございました。さあ、それでは、4件目の授業いきたいと思います。4件目の授業は、マドンナ、ミーナ、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。卒業すると聞けないんだと言われておりますね。ねえ、チャイム乱用しすぎ。ライオン自分でさ、YouTube アップとかすればいいじゃん。そうだよ、うん、絶対面白いじゃん。はい。やだ。4件目の授業は占いの授業です。はい、はい、はい、皆さんはですね、こちら誕生日を書いて今日の今までの運勢を星の数で書いてください。お願いします。はい。なんか見たことない面、なんか2人の感じが、ね、あんまり見てない。そうなんですよ。はい、ということで、皆さんぜひとも、はい、お誕生日の方と今日の運勢の方を打ち込んでいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあそらくん、もう多分ね、もう準備してあったんで、ね、読んでね。10月2日天秤座、はい、やっぱり生徒ってのは先生を小バカにするもんだよね。さあ、もいえさん、最後の無茶ぶりです。そこにいるしょっぱい熊川先生のモノマネをしてください。山本君が君を全力で真似たように、まさか無茶ぶりをせずに卒業する気？それじゃあ負け犬だよ。そうだそうだそうだ。ということで、もいえさん、ということで、これじゃあ最後の放送に取っとく。そうですね、取っといた方が結構ハードル上がるけど大丈夫。モノマネ、ね、みんなでそういうことしましょうよ。やばい、やばい、ヤキンボムね。みんなでメソでやりましょう。はい、じゃあ今日先生から。はい、おはようございます。おはようございます。今日はちょっと一ですね。え、なんで？もう眠くて、眠くて仕方がない。諦めたよ。すいません。ポカポカするからこの世ね、ちょっと温かいあれかなと思いますけどもね。確かに。はい。学級員は星3。星3。はい。では、なぜでしょう。あ、なぜ。あのね、今日さ、朝日をめっちゃ見たの。え、朝日をめっちゃ見たの。すっごい真っ赤やってん。あ、だから今日一日めちゃくちゃいいことが起こるって思ってたら、いいね。電車今日、ここの、あのスタジオに来るまでの間、5回、あの、電車立ってるうちに、あの、両足カックンって。5回だった。ね、寝てたって、ね、マルチーズみたいな。マルチーズみたいな。何のこと言っちゃう。はい、じゃあライオン。ライオンも1です。ライオン、何座？いやー、眠たいですね。ライオン、獅子座。獅子座です。眠たい。もうね、この気温もそうかなと思うんですけど。まあ、もちろん、もう、1週間のことを言うと、マイナス30とかいっちゃうんですけどね。え、どうしたの？何があったの？ちょっとね。何があったの？1週間トータルだと、ね、1週間トータルの運勢はマイナス30です。その原因がこれだ。何どうした、これ何、これ何、これがスーさん、今ライオンが使っている財布です。え、かわいい。なくしたの、落としたんだ。なくしたんだ。やばいよ、ほんとにめんどくさいよね。そう、え、何よ、財布だってね。カードとかも、カードも落として、免許証もだ。で、あの、いや、保険証を作るのに身分を証明するものが必要なんですよ。身分を証明するものがない。そう、で、運転免許証を作るのにも身分証明するものないの。じゃあどうしたらいいのってなるでしょ。パスポートは、パスポート、じゃあ、あれじゃん、パスポート、実家、実家。じゃあ一回あれじゃん、ほんと区役所か市役所に行って住民票取ってそれ見せりゃいい。そうだ、住民票を、身分証明するものを、身分証、準備表で向こう、何、実家にのあれ、あー、じゃあ、もう、あー、もうこっち移してます。いいじゃん、いいじゃん。でも、住民票取るのにも、
身分証がない。マジで。え、じゃあ、こういう時、覚えてほしいんだけど、家に届く郵便物か、郵便物と、2つ必要です。郵便物と、キャッシュカードがなくなったから通帳2つ持っていけば、なんとか住民票は作れます。郵便物と、そこからだね。そう。ちゃんと行けるんだね。そう、あ、二つ必要ですよね、そういう時って。何かと何か。じゃあさ、めっちゃ最低じゃん。財布にさ、全部入れとかない方がいいかもわからないね。てか財布を持ち歩かない方がいいかもしれないね。その前にね。そらくんはね、なくしたいきさつを聞きたいとか言って。DTK さんがね、今の初めてのお使いで味覚そうの財布って。あ、どう？あ、これ、自分のね、お兄ちゃんからのプレゼントです。じゃあ、チア、チア部はチア部。私は2で。2、何座？あ、水亀です。水亀座に、はい、なんか今日ちょっと1かけないしね、1かなと思ったんですけど、ライオンの話を聞いて、まだ私大丈夫だなで、2になりました。下を見るな、下を見るな。上を見ていこう。上を見ていこう。では書き込みありがとうございます。 TDK2012 さん、9月の17日乙女座、はいはい、星3つ。3つ。昨日、阪神がようやくオープン戦開幕7連敗を止めてくれましたが、今日も試合中ですが、負けてます。12球団、うちだけ白星なしみたいな感じだったんですよ。やっとでございます。やっと勝った。はい、こっからいけそうなんですかね。もう、勝手にうち。はい、森下エンジェンシーさん、6月10日、はい、星2つ。はい、びっくりしたわ、いろんな歌があるのね。隣にいるタカ子なんてあまりの驚きでラクダみたいな顔になっちゃったわよって。タカ子も一緒にいるみたいですね。ゆういちさん、11月の18日サソリ座、はい、ありがとうございます。星2つ。2つ。暇だからピアノばっかりこの1週間弾いてたら、昨日ピアノが壊れた。やっぱり調律とかメンテナンスしてなかったからかなって。どう思いますか、みんなは。それについて直せばいい。直せばいいんだよ。金だよ金。あたたたた。はい。ね、そらくんはね、星が3つ、10月2日。はい。萌江さん、楽しみにしてるからなと。うん。楽しみにしててください。言ったな。言ったな。モノマネね。結局やらないっていうのはダメだぞ。ダメだぞ。そっちだな。アリさん、4月の8日、おひつじ座、はい、星、3つ。3つ。普通です。アリさん、なんか珍しいね。どうした、どうした、どうした。いいよ、ねえ。はい、ということで平和の世の中ですわ。はい、そんな感じですね、ありがとうございます。じゃあ、答え合わせしていきましょう。いきます。おひつじ座、ダン。7位。薄っ。11位も見えない。7位、7位。整理するにはいいタイミングです。はい。おうしだ、じゃん。家族とのつながりを大事にしてね。はい。みたこだ、じゃん。わかりませんね、これは。どこだよ、わかりません。ダメじゃん、これ。どうなの。はい。谷だ、じゃん。3位です。はい。言葉を選んで話したい1日です。はい、うん、石井さん、じゃん。10位です。あ、悪いね。自分の過去を再評価したい。いや、できねえよ。乙女座、じゃん。11位です。希望が大きく膨らんでいきそうです。11位だな。天秤座、じゃん。4位です。日常生活に幸せを感じることができるかもしれません。はい、かもなんだ。サソリ座、じゃん。あれ、相手だ。何、何、どっち。あ、これ1位か、1位の方か、1位か10位か、どっちかってこと。どっちかかな。2位みたいですね。書き忘れですね。そこ忘れる。はい、2位、いいね。周囲に考えが理解されるでしょう。ここ取れちゃった。笑ってたらどうしちゃった。はい。はい、オッケー。はい、いてた、じゃん。あ、いいじゃん。マドンナ行ってたんだよ。ヤギ座、じゃん。怖いです。小さな成功を積み重ねていきましょう。はい、水亀座、ダン。8位です。はい。何事もどう越さない、越さないことが大事。はい、だろ、だろ。そうだ、じゃん。9位です。今日はですね、みかんの皮をよく剥いて畳んでみましょう。
畳むんだ向いてたすごいよくわかんないすごいね、魚座だけアドバイスやったそういうことで、双子座か伊手座が1位かどうなんですかね、これはどっちだろう見えてるもん、当然だよね来るの来るのこれはあらららららあらあらちょっと待って、超怖い怖い結果が出てるあらららららすげえ深いほど面白いねすごいすごいハマってる手伝いなさい手伝いなさいハマってる今大丈夫よ、あの電波切れてる間やからはいよし1位はイテザです。やったーやったーやったーやったこの怖いな、はい、お腹が痛くても大丈夫、はい、よし別に痛くないキーアイテムレッドブルーやったなんでだなんでだ、はい、ということで、ね、今日もワーストは12位の双子座です。ほらやっぱりな今日は眠い1日になりますほら当たってるわ怖いこれこの最初からの規制はここにあったんですよ。なんとおまじないがある。おまじない、ラッキースポット熊本。昨日までいた。昨日までいた。昨日までいた。昨日までいなかったな。そこでですね、チョコレートシュークリームを食べると運気が上がる。それ実はエクレアだったんじゃない。いやもう見てるしかわかんないから。何のじゃわかんないから。みんな双子なの。双子なのだけ。でもこれ当たってますね。ちょっとこの。怖い。もう。眠くて仕方がなかった。私今日お腹痛かったんだよ。痛くても大丈夫。大丈夫。ネットプレなんてけ。ということなんですけど終わりですね。はい。ということで4件目占いの授業終わります。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。さあここでですね、チアブのノイエミュージックから告知があるそうなんですけれども。はい。そうですね。明日同じく TV ライブオンラインさんで放送されている。井手隊長の今3時そうね大体ねという番組にゲストで出させていただきます。ぜひぜひ応援しに来てください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ということで今日はね、なんだかあのちょっと電波の方がね芳しくなくて、ところどころところどころプチンプチンなってますが、あのまたね再放送みたいな感じになって、ちゃんと YouTube ではね一本丸々ドーンと上がりますんで、そちらの方をぜひとももう一回ね、最初からあの見れなかったところで何が起きてるかっていうのをあのご覧いただけると思うんで、ぜひとも1時間フルでまた見ていただけると嬉しいなと思います。はい、ありがとうございます。さあさあさあ、ね、雷学問所もね残すところあと何回、2回ですね、2回見てください皆さん。でもこの状況を全然待ってません。なのでね、あのお友達とかね、家族の、まあ、家族の人たちは多分ね結構もう埋めてると思うんですけど、それでもまだ埋まってない、全然埋まってない、ね、埋めていこうか、あと2回でね。そうですね、そうですね、よく止まるわって、告知中に切れたって。あ、じゃあもう一度、もう一回言うとき、はい、同じく TV ライブオンラインさんで放送されている井手隊長の今3時そうね大体ねという番組に明日ゲストで出演させていただきます。お昼の3時から放送なのでぜひぜひ見てください。よろしくお願いします。ごめん、もう一回切れちゃった。嘘。大丈夫よ、今日私が相性悪いんですかね、ユーストさんと。多分そうかも、話しない。大丈夫、明日ゲスト、明日迷惑かけちゃったんですね。大丈夫。でも多分届いたかな、また告知って。俺止まったって来てんね。すごいね、持ってるね、持ってるね、持ってるね。じゃあ僕が最後にもう一回だけ。こうすごいサービスだね。大丈夫ですか。はい、入れたいと思うね。入れたいと思う。はい、ということで、あのそらくんがね言ってあげてもいいけど、無茶振り連発だよって言われてるね。あの番組に迷惑がかかるようなことはしないでくださいね。よろしくお願いします。あの違うからね、うちとは。そうですね。違う違う。はい。だからでもあのサザンの歌なんか歌ってったら歌ってくれるかもしれないですね。かもしれない。こういうの言っちゃった。多分でも私ちょっと読まないんで、ゲストなんで。チャットさんは誰が読む？多分読んでくださる方がいるので、迷惑をかけないように。読んでる？チャット読んでますか？あの番。どうなんあんま読んでない気がする。読んでる、そうです。あ、読んでますか。はい、俺書いてもあんま読んでくれなかったよな、もう言えた。私が言ってた。はい、と
です。さあ、というわけでですね、うん、まあ、あと2回というわけでね。本当だね、うん、早いね、寂しい、寂しいね、うん、ちょっともう最後の週はですね、もう卒業スペシャルというわけでね、ちょっといつもと違うことしたいね、うん、本当やね、もう制服着れなくなるの嫌ですね。ね、制服着納め。でも皆さん晴れて卒業じゃないですか、もうみんな進路は決まってるんですか。振動なんか、なんかマドンナは外資系の就職先が決まってるっていう。あ、そうなんだ。そうなんですね。すごいな。あの山本がたこ焼き屋ですよ。ごめん、でも内職の方や。内職でたこ焼き。たこ焼きって言ってもキーホルダー。たこ焼きのキーホルダーにあの、ま、あの爪楊枝をつけるんですよ。大変なんです。地味な仕事。キーホルダーでもないよね。というわけでね、あと2回皆さんぜひとも、ね、ご参加ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけでまた来週の水曜日13時にお会いいたしましょう。雷学問所でした。起立。気をつけ、礼。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。